皆さん、こんにちは。大東俊彦と申します。本日は、武道家の、西山武夫さんをお招きいたしまして、合気道について、あるいは、自分の軸を作るとか、あるいはその意識の持ち方とか、そういったことにつきまして、いろいろとお話をいただきたいと思います。私は西山さんとはですね、昨年末に、私のパートナーである、豊美が、主催をしております、ワムスヒの会という会が、主催をしました、木の講習会、これ東京で初めて、行わせていただいたんですけれども、そちらの方のご縁で、つながらせていただいております。私もスタッフとして、参加させていただきましたけれども、その体の使い方はもちろんですね、その意識の持ち方とかですね、あるいはもうさらに言うと、その生きる、その姿勢みたいなこともですね、たくさん学ばせていただいたように、記憶をしております。本日は来月2月の10日、11日に、また東京の方で、機能講習会を、させていただいたり、それから東京では初めてになります、男塾ですね。こちらの方の、内容等もいろいろとお話をお聞きしながら、もうすでに、ご参加の方をご予定されている方、あるいはこれから参加の方をご検討される方のヒントになればなというふうに思っております。西山さん、今日はよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。まずですね、初めて西山さんのことを今日ご覧になる方もいらっしゃるかと思いますので、ちょっと簡単にプロフィールの方をご紹介させていただきたいと思います。西山武夫さんは、海上、幹部自衛官として、9年間勤務をされた後、北アフリカのモロッコ王国で国際協力事業団の派遣により、合気道、居合道等の、指導を、されておりました。カサブランカに、お住まいになられて、モロッコ全土の200カ所以上の道場で2万人以上の生徒さんを輩出されているというふうなことでプロフィールの方をいただいておりますけれども、この、カサブランカに住まれていた時の何かエピソードといいますか、ちょっと皆さんに何か一つ二つお話をいただけないでしょうか。そうですね。モロッコっていう国は、アフリカ大陸とですね、えーイスラム、中東と、あと、真上は地中海を飛び抜けて、ヨーロッパ。この三つの、文化のエネルギーがドーンとぶち当たったですね。まあ、非常によそでは味わえないような、なるほど。その土地のエネルギーがある、面白いところなんですよね。まあ、モロッコとアルジェリアとチュニジアでマグレブと言いまして、日が沈む場所。で、日本は東側の日出る国ということで、私が最初モロッコに行った時はね、東の端の日が出る国から日が沈む国に来られた来賓だということで、随分いろいろとですね、おもてなしを受けて。というのは昔、現地人のベルベル人という人、言い伝えがありましてですね、はい、私たちの祖先はその東の端の国と非常に縁が深いというか、同じ民族だっていう言い伝えがあるんですよ。はで、私なんかそれ最初行った当初知らなくてですね、えらく歓迎されるなと思ったら、まあそこからそういうふうな教えがあるということで、まあ今になってね、いろいろとどうも我々の Y 染色体がアフリカやその地中海近辺の、染色体に非常に似てると、そのそこに住んでおられる方とですね、はい、そのことをそういう科学の側面からもなんかそれに根拠があるみたいなね、証拠がだんだんこう出てきつつあってですね、なるほど。
裏付けられてきてるわけですそうですね。ね。だからそういうご縁かなと思って、まあ、カサブランカという街自体の話に関してはですね、あまりないんですけど、一応今、概略モロッコに関してね、はい。そういうふうな、国であるよというお話と、はい。首都はラバトなんですよね。カサブランカはね、はい。映画のカサブランカで有名になって、はい。首都のラバトよりも有名になっちゃったんですね。あ、なるほど。うん。ハンフリー・ボガードとイングリッド・バーヒグマンの。ングトバグマン、そう。はい。白黒のカはい。サブランカね。はい。うん。もう、あの名前だけが一人走りしちゃってね。そうですね。はい。この間ちょっとお聞きしたときに、モロッコで合気道を教えてらっしゃるときに、いろいろこう、危ない目にも遭われたとか、何かそういったこともお聞きしたんですけれども、いろいろご苦労をされたんだなというふうにちょっと感じるんですが、そのあたりはいかがでしょうか。そうですね。やっぱりまあ、私が日本の免状を、要するに、段位を、生徒さん方に渡すのを快く思ってない、方々もおられてですね。あで、これはね、あの、国際協力事業団で武道を指導された方、大体似たり寄ったりの問題にぶち当たった方がおられるんじゃないかなと思うんですけど、特に武道人口が割と比較的多いモロッコではですね、ある種の既得権益がそれで発生してて、あ、自分たちで適当に免除を発給して、で、それで、利益を得ておったグループが多数ありましてね。まあ、その方々からの妨害がちょっと激しくて、あまあでもこれから以上話すとですね、うん。モロッコの国のイメージダウンにどうだと思う。やっぱりこう、新しいものが入ってくるとこまあ、うね、それはもうね、思ったりしますこんな会場でお話しステイする程度にして、公の記録が残る中であんま話さない。またでは、その後の、少し生々しいお話は、ぜひ、会場の方でお願いしたいと思います。はい。それで、その合気道っていうのを僕も、もともとはですね、何か護身術だとかですね、あるいははい。何かその人が向かってきた力をうまく使っうん。てこう投げるとかですね、うん。そんな程度の知識しか持ち合わせていなかったんですけれども、うん。前回講習に出させていただいて、うん。びっくりしたのは、その相手の力を、自分の力とこう結んで、うん。で、何か対峙するというよりは、こう、一緒になって何かこう、両方がこう救われるって言いますか、なんか、そうですね。そんなそうですね。感じのことをお話をお聞きしたり、あるいは実際のワークの中でもそういうことを体うん。験させていただいたんですけれども、ちょっと結ぶっていうところについて、ご説明をいただけますでしょうか。まあ、私、大きなテーマとして対立から結びへという、まあ、これはいろんな、例えば精神世界とか、宗教書の中にも書いてある話で、いやいや、もう、その自分を攻撃する人間をね、どうやって戦わずして勝つというか、その攻撃のエネルギーの方向性を変えてしまう。それはどうしたらいいのかっていう、その、教えはあるんですけど、具体例がなかなかなくて。あうん。そして、やる方もですね、ただ相手の力を利用するということで、まっすぐ来た力を横に右にかわして、そのままこう肩透かしみたいにして後ろに倒しちゃうとかね。そういうそんな意味での相手の力を使うっていう説明が、ほとんどなんですよ。ー、うん。うん。相手の力、攻撃の力でもって自分を立てていくっていう、その視点がないんですよね。うん。だから、極端に言うと、攻撃や、その自分を、に襲ってくるネガティブなエネルギーでもって、さらに自分が強く、こう変容していく。で、その自分が変容したときに、その相手の攻撃自体のエネルギーの質と、その目的ももう変容せざるを得なくなってくる。うん。うん。だから、破壊のエネルギーが即
創造のエネルギーに変容していくという。うんうん。で、これは、あのまあ、最近騒がれ出している縄文ですね。遺跡から一切武器が見つからずに、その穏やかに数万年の間過ごしておられたその我々のこの日本の地で先祖がそういう時期を過ごしていた期間があってですね、今世界中がその縄文文化というものを注目の的になってますけど、あの頃の和を保つ、要するに戦いをその避けてたわけじゃなくて、戦いを無力化するっていうね、本能的に。はい。そういうものが、あの時から私はね、いずれ、これちょっと話したら長くなっちゃいますから、はしょりますけど、我々の遺伝子の中にまだその記憶が残ってて、それが、結びという言葉になってですね、あの、要するに、糸を結ぶ、紐を結ぶの結びから、結果的に霊を生む、結びですね、が語源として、要するに、新しい創造を作る行動はすべて霊を生むと。うん。我々は本来そういうふうな存在であると。他者と違ったエネルギーとコンタクトすることによってまた別の創造物が生まれるという文化。そういう文化をなんか直感的にというか本能的に我々民族が遺伝子の中に持ってる。あこれ、確たる証拠は後の科学、専門家に任せますけど、こういうふうな結論に私至るようなことを直感で感じるんですよね。あ、なるほど。うん。そので、敵と味方だとか、うん、なんか勝ち負けだとか、その損した得したじゃなくて、何かこう合わさったことで新しいものが生まれるっていう、まあ、そういうものを体と心でなんかこの間はそうですね。感じさせていただいたような、すごく新鮮な感じがしました。だから、はっきり言って、男女の関係において子供が生まれますよね。はい。だから、陰と陽、昼と夜、男と女。そういう対極とのコンタクトによって一つの創造が起きますよね。うん。だから戦いにおいては、それは攻撃する側と攻撃される側、攻撃と防御という形において、それはその破壊的な結論ではなくて、ただ単純にエネルギーと見た場合、それは一つの創造の作用に、この受け手なり、その攻撃する方向を持つ相手なりが意識を変換しただけでね、それは全く違った戦いになってしまう。戦いではなくなってくる。なるほど。はい。うん。いや、でもそういうふうなのが本来の武道のあり方だと思うんですよ。うん。なんかもうコンペティションになってね。ああ、そうですね。ね、丸か×か勝つか負けるか1位か2位か3位かとかね。インターハイで優勝して旗もらうかカップもらうかということになると、敵とのそのね、新しい創造の世界じゃなくて、敵に勝つことが目的になっちゃうから。で、実は我々はそうやって、ね、近代っていうのはもうとにかく強いやつが勝って、ね、勝ち組が、そのね、主導権を持って時代を引っ張っていくんだと。ね、その価値観で、まあ、近代に限らず人は来てますからね、人類は。そうですね。まさにそのコンペティションの競争から共にクリエイトする競争っていうか、まあ、そういう感じがしますね。そうですね、切磋琢磨とか言っても、本当は自分の心の中で自分で投与するべき問題であって、他者が常にそこに対象として必要なものっていうのは本来私は不自然だと思ってるんですよ。うん。常になんか他者はある程度のその目標として、一時期若い時にそれを目標として持つっていう、学ぶっていうのは真似ぶって真似ることから始めますからね。うん。そうなりたいな、この人みたいになりたいなってとこからスタートして、結果的に自分の独自のオリジナリティに立ち返っていって、で、そこから自分の独自の進化を遂げていかないかんわけじゃないですか。うん。それをなんかもう、あいつが部長になったら次は俺が部長だとか、あいつが今度社長になったら俺もそんなふうな、なんかもう始終ね、やれ、営業成績だ、月給が上がるのもうコンペティションにすぐコンペティションでしょ。はいはい。でないと自分の行動のモチベーションが持てないという。
そうですね。でやっぱりその人の評価だったり、その外からのその目線ばっかり気にしてこう、自分がそれに左右されてるっていうか、そういうことも今多いと思いますので、この間も私参加させていただいてこう、その自分の軸を作る、その人の力をうまく活用しながらやっぱり自分がしっかりこう土台として立つっていう、そういうことをすごく認識させてもらえたなっていうふうに思うんですけれども、ちょっとそのあたりも何かお話しいただけますか。そうですね。戦後の日本の男性っていうのはある意味ですね、うん、自動車学校のね、仮免コースをぐるぐる回ってるようなもんなんですよ。隣に教官がいて、ね、もう決められたコースをその教官が指示して、そして S 字クランクはこういうふうに行けと。何番目の角度からこうハンドルを30度切ってとか、車庫入れは3番目のポールから右に切って、5番目のポールで左に切れと。で、踏切はここは何メーターか前から急ブレーキかけるんじゃなくて徐々に緩めていってという指示を全部してくれますね。で、ぐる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 回って、一応それなりのテクニックを覚えて路上に出るわけじゃないですか。でも、我々ね、戦後特に明治からの150年間っていうのは、西洋に近代、要するに西洋に追いつけ追い越せっていうことでね、模造してたんですよ。生き方を。で、それはまさに、ね、仮免コースと同じでね、もう決められたコースの反復で、あれはこうやってるからこうなんだろうと。これはやってるからああなんだろうと。で、その中で、まさにそれだけが世界と思い込んでる人たちも大勢いて。でも人生っていうのは路上に出ることですよね。はい、路上だとね、いきなり道端からお年寄りが飛び出す。スピード上げてたらいきなり警察のネズミ捕りがある。で反対車線から別の車が突っ込んでくる。ね、で、一番違うのは、路上は今日はね、東京から埼玉まで行こうかとか、そういう目的を持たなきゃいけないんですね。仮免コースっていうのはもう目的持たなくていいんですよ。行く場所も必要ないんですよ。その中だけですからね。その中だけです。中だけで第1段階、第2段階。そして、私は運転ができるみたいな錯覚にとらわれて、その世界だけで、非常に安全なんです。まずネズミ捕りもいないし、飛び出してくるご老人もいない。ね、車庫では、そのポールを確認すればいい。でも実際の車庫ではポールは立ってませんしね。だから、国民こぞってね、150年間私はね、自動車教習所から言うと仮免コースをみんなぐるぐる回ってたような感じがする。で、これ時代がね、今大きくうねって変わってきてます。で、私一斉にね、極端に言えば、みんなが一斉に路上に出なきゃいけないような時代になるんじゃないかなと思ってる。その時に頼れるのは何かって、やっぱり自分ですよ。ね。もう隣に教官はいません。速度調整も自分で、そして行くべき目標も自分で定めなきゃいけないんですよね。最初の質問の結びとちょっと変わっちゃったかもしれないけど、だからそういうふうな立ち返るべきところは自分がいかに生きるか、いかに行動して、いかに感じて、いかに多くの人とね、喜びを分かち合えるかっていう、そういう価値がさらに深みを持ってくるような時代が、私ね、すぐそこに来てるような感覚がするんですよ。今まではそれこそ路上、教官の言う通り、上司の言う通り、周りの共同体が言う通りに従ってぐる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 そこを回ってたらよかったけど。その路上に出るにあたって、なかなかその勇気がなかったり、そのどこへドライブに行ったらいいんだろうとかっていうふうになかなかちょっとまだ準備ができてない人も多いのかもしれませんけれどもね。そう。でも強制的に出されちゃうとどっかしながらなんか行動を取らなきゃいけませんよね。そうですね。この間のワークでもやっぱりその、しっかりと自分のその土台、軸っていうのをやっぱりこう体でまずしっかりそういうのを理解することでそういう意識っていうのも
土台がこう芽生えてくるっていう、その、体とそういう意識の連動みたいなことをちょっと実感、したような覚えがあるんですけれどもね。はいはい。はい、で、最終的に自分が高い目標を持ちましょうっていうふうな、ちょっとしたワークやってましたでしょ。そうですね。ね、目的意識をしっかり持って、はい、それは短期的なものから長期的なものまで含めてですね。で、そこに向かって、邁進すると。はい、おのずと、ただそのやり方として、あの人が得だからとか、こっちが楽そうだからっていう選択肢じゃなくて、その基準は自分はそれをやりたいんだと。うん、うん。極端に言うと男の子の場合はこれでちょっと、うんね、命かけようかと。もう先も甘いないし、これでね、身を削ってやれるとこまでやってやろうかという覚悟が立てばですよ。覚悟を持てればね、あの私ね、天は必ず支援してくれると思うんですよ。私の経験からね、はいはい、不思議な人間関係と、不思議な偶然の積み重ねがパッと起き出すんですよね。できすぎた話が。こうやって大東さんとの出会いもそうだし。そうですね。はい、やっぱりその、目の前のそういうこう打算とかなんかそういうことじゃなくて、ちょっとそのおっしゃる高尚な、意識って言いますか、うんうん。そういうもののエネルギーがぐーっと出てきたときに、やっぱり全然その体のエネルギーだったり迫力がこう違ってきてるなっていう感じは、この間体験なんかできたような気がしますね。そうですよね。頭でそんなに、そんなにっていう感じで認識してなくても、そう思いを定めることによってですね、体の動きが変わるんですよ。そう物理的な現象の体の動きが変わると、それを通して想像される世界も変わってくるんですよね。よく昔から身を入れてやれとかよく言いますよね。ああ、そうですね。そういうことですよね。なんかもう常に心をここにあらずで、どっか違うこと考えながらふわふわしてやってるんじゃなくて、しっかりその方向性のもとにちゃんと覚悟を持ってやればね、非常に密度濃くそこに存在することができて、密度濃く現実を変える自分が出来上がるんですよね。そうですね。その、体の中に自分が知らないエネルギーがこういっぱいあるんですけれども、なかなかそういうものをこう普段あるっていうことが分かってなかったり、上手にそういうものが使えていないっていうふうな、方たちもいると思うので、ぜひそういうものをこう発見する機会になればいいなというふうにも思います。だから本当仮免コースしか走ってなくて、例えば横に教官を乗せて高速教習、高速道路を走ったとしても、やはり自分で目的に向かってさーっとアクセルを踏んでる時の快感っていうのは、仮免コースじゃ味わえないんですよね。そうですね。で、それが、味わって初めてある意味現実の喜びもわかるし、させられるんじゃなくて自分でやるんだというね。だからそういう自分でやるんだっていう世界をやっぱり拡張していただきたいし、歯車みたいに奴隷みたいに無機質に動くだけの自分ではなくて、もっと有機的にですね、他者との関係をちゃんと構築して、そしてより創造的な作業ができる自分にもうなる時が、ならなきゃいけない時が来てると思うんですよ、それぞれにね。でないともう、これ以上コロナを契機にいろんな社会の矛盾があらわになりましたけど、もうこういうふうな形の人の営みっていうのはちょっともう続けられないでしょ。そうですね。もう少しね、みんな本音で、自分で生きてた方がよっぽどね、せっかく生まれてきたんだから楽しいと思うんだ、そっちの方がね。そうですね。うん。そういうことをこのコロナがある意味こう教えてくれてるようなところもあるのかもしれないですね。そうですね。いろんなそのコロナが発生した理由に関してはいろんな説が流れてますけど、人口にせよ、自然にせよ、我々はいずれにせよ対処しなきゃいけない話ですからね。対処をネガティブにするかポジティブにするかは自分の気持ち次第ですから、そうだと思いますよ。
今度、2月は東京で、いよいよその男塾の方を開催させていただくんですけれども、これは昨日講習会と、こう何か違いといいますか、特にその男性にはこういうところを今のお話の延長線上で、こう感じてほしいっていうふうな、そういったところを。煮詰めて言うとですね、はい、皆さん方、教習所のコースぐるぐる回るんじゃなくて、そろそろ路上に出なさいっていうことを言いたい。なるほど。特に男の子にはね、はい、男の子はもうほら、子供を産めないわけですからね、はいはい、自分たちの夢を生むぐらいの作業をした方が、なるほど。人生ってもうこれ一回しかないわけでしょ。この名前とこの身体でやっていく一生ってこれ一回限りですからね。はい、そうですね。それは周りと合わせて無難に生きていくなんていうね。まあ、それもそれで一生でしょうけど、はい、東京ディズニーランドのアトラクションの全てのアトラクションに乗れる券を持っておりながら、真横のメリーゴーランドで満足してるようなもんですよ。なんでね、券を持って他のやつに乗ったらいいじゃないですか。いろんな生き方ができるし、いろんなね、表現ができるのにもかかわらず、私、海外に行って日本に帰ってくるために、日本の男の子はなんでこんなに決まりきった生活しかしないのかと。ただ自分のその欲望や夢を果たすのはゲームの中の、要するにバーチャルリアリティの中だけにね、追い込まれてね。リアルっていうのは非常に無機質で感動もない、ただの反復作業の繰り返しで終わってしまってる。で、現実、このリアルの中に変化と創造を求めなきゃいけないのが、これ我々のその人生のある種掟なんですよ。ところが現実はもう全く変えずに、無機質な生活を繰り返して、バーチャルリアリティの中にね、夢を持って毎日一日何時間もゲームやってる。休みの日は。ね、自分の寿命をゲームに使ってるんですよ。そうですね。もったいない話ですね、それは。ゲームって言うんです。人生って生まれてきてこうやって生きてること自体がもうゲームなのに、ゲームの中にいながらまた別のゲームやるって言うんだからね、ご苦労な話ですよね。まあそういうふうに仕向けられてるっていうか、それで金儲けしてる人たちもいるからね。まあそういうところをその男塾の中でしっかりこう、気づいていこうっていうふうなことですね。そうですね、お話においてそういうふうなことと、ワークにおいてはちょっと女性がいる時のワークよりもちょっと激しく。なるほど。なんていうね、怪我をするようなことやっちゃまずいけど、まあ、男の子ですからね。集まってきた男の子次第で激しくやろうかなとも思ってますしね。まあオスとしてのなんか動物的なこうエネルギーというか、まあそういうものを目覚めさせるっていうようなことでもあるんでしょうか。まあ、オスとしてっていうよりも、その心の渇望がみんなないのかなと、もっと自由になりたいし、もっと自分を生きたいはずなんですよ。で、自分を生きることすらなんかもう、硬い殻に閉じ込められてね、何をしていいか分かんないみたいにもう、にっちもさっちもいかない状態になってるみんな。まあ、生活しなきゃいけない、お金を稼がなきゃいけないっていうのも分かるんだけど、自分を生きるために生まれてきてますからね。その基本のとこをね、全くすっぽかして、名刺に書いてある肩書きが自分だみたいにね。いや、というのと、あなたの存在そのものを皆さん方欲してる、天も欲してるのに、存在は決して会社に合わせてる自分が自分ですよみたいに思い込んじゃってて。ね。それってやっぱりちょっと悲しいですよね。そうですね。我々はそのどっかの会社の一歯車になるために生まれてきたわけじゃないから。自分を生きるために生まれてきたわけでしょ。で、それは特に男の子はですね、女性は出産で命を懸けますよね。ある意味。結婚して名字を変えます。共にね、メタモルフォーゼで変容なんですよ。女性は人生において自分自身を変容させなきゃいけないシチュエーションがいっぱいあるんですよ。子育ても含めてね。ところが男はね、極端に言うと、会社に就職して、その変容たりはその自分が出世して、
ちょっと役職名が変わる程度の変容なんですよ。この人生の生において自分が変容するっていう体験がね、平和な時代は、男はね、昔は戦争がいいってわけじゃないですよ。戦争があって命をかけなきゃいけないかもしれない。ね、死が間近にあったが、ある種の緊張感があった。ところがね、平和な時代の男ってね、何に変容を求めますかってことよ。なるほど。うん。どうしてもやっぱりこう、周りもまあ生活とかお金とか月収で価値を測るとかそういう時代になってるから、だから我々その平和なんだけど、極めて変容という意味では不幸な時代に生まれてきてますね。うん。ある意味こうなんか、恵まれすぎてて、そうです。そういうことを考えなくっても生きていけるっていうことですね。そうですね。うん。だから、だんだん後半、結婚して後半女性が強くなるのはね、そういうところだと思う。ある意味女性の方がリアリティがあって、そうですね。リアルをよく理解してるんですよ。男はその群れ社会の中の会社のルールだけがリアルだかはい。ら。うん。だから脆いんですよ。そうですね。まあそういった恵まれたというか、温室みたいなところにいながら、でもなんかこう、幸せもあまり感じてないっていう風な風潮もちょっとあると思うんですけれども、はい。その、幸せっていう風なことについて、西山さん、どういう風な。幸せ簡単ですよ。幸せは自分を生きることですね。なるほど。もうこれにつきますね。なるほど。人からの借り物でもない。自分のオリジナリティを生きるということですよ。で、これがまさに、成功するっていうことと、幸せっていうことと、こう、違うと違う。ありますよね。社会的成功っていうのはもうその時代その時代で変わってきますから。それこそ、ちょっと前はお侍さんが、要するに日本雑誌になってね、どっかの藩に仕官する。それはまあ成功でしょうけど、その後、一億総軍人さんになっちゃって、ね、戦争をやって、兵隊になるのが成功だったろうけど、今度は一億総サラリーマンになって、この会社のね、それなりに役職に就くなり、自分が独立して会社を作るのが成功ってのは、もう時代によって違うんですよ。そうですね。だから幸せとは違うんですよね。その幸せを追求するっていうところが、エネルギーとしてこうなかなか、出てこない現状が、男にとってこう今直面しているところかもしれませんね。だから大東さん、とにかくこの近代で特に人間が全くこう変容させてしまったことが2つあって、まあ細かく切ったらもっと何百もあるんですけど、一つはですね、食生活が変わった。とにかくいろんなものを食べる。そして2つ目は、その食べた分のアウトプット、運動をしなくなった。この2つはね、もう劇的に我々を変えてしまったんですよ。飽食と運動不足。で、我々の遺伝子の中には上には強い遺伝子があるんですよね。飢えた時、だけど要するに我々の過去を振り返ると、物が食えなくて飢えてた時の方が長かった。そうですね。その氷河期を乗り越えていく、そう。だからどうやって上を乗り越えていくかっていう細胞はものすごく情報として持ってる。ところが、飽食に関しての情報ないんですよ。で、それをインプットとするなら、だからアウトプットとしてじゃあそれに見合った体を動かしてるかって、またそれもしてない。だからインプットばっかししてエネルギーの循環としてそこでストップしちゃって。ね。で、これで病気にならないわけがないし。そしてなおかつそこで自分を表現するんじゃなくて他人の真似事しか反復してないもんだから。これまた奇妙な生き物になっちゃってるんですよ、みんな。特に男は。そのアウトプットを全然こうしてないっていう。してない。会社の中での仕事だけがアウトプットで。他のアウトプットがないの。社会に対してのアウトプットがないんですよ。自分自身の本性からのアウトプットがないんですよ。で、人生はね、自分自身の本性からのアウトプットをして、そして跳ね返ったもので自分が成長するようにできてるのに、なんかもう偽りのアウトプットで一応こうだろうっていうふうな感じだけど、だから人間的に成長できないんだよ、魂も。すごく重要なポイントですね。なんかもう今度話すべきこと全部言っちゃったね。
こういうお話をいろいろとお聞きしながら、その体もしっかりこう動かすと言いますかね。うん。あとその人との体のこの使い方とかバランスとか、うん。やっぱりそういう頭でこう理屈だけではなくって、そのしっかり体を使ってこう感じながらそういうことに目覚めていくって言いますか、そういう非常に有意義な機会だなっていうふうに前回も非常に感じました。ありがとうございます。はい、ぜひいや、はい、2月男塾の方もこうたくさん集まってもらいたいですね。いや本当ね、ねまあ、染色体の話も含めてね、我ね々、その日本民族っていう別にはい、先民意識とかね、え選ばれた民族だなんていうことはもうさらさら勇気ないんですけど、ただ非常にユニークなね、うん、この地球の大転換期に非常にユニークな位置にあるんですよ、我々って。はいはいうん、だから、それなりのね、お役目があるんじゃないかなと私は思ってます。うんうん、まあ、そういう大きな使命をこう感じながら生き生きとこう、暮らしていくっていうのがこう幸せだなっていう感じがしますけれども。そう、お東さん思いませんねそうでえ。すね。だって、昔だって私らなんてウルトラマンとかね、はい。まあアメリカだとバットマンもあるけど、はい。まあいろんなヒーローものを見てね、こういう風になりたいとか思ったじゃないですか。うん、そそれこうですね。そそれはね、銀河系を救うとかいうスケールのでかい話もあったしね、うんあんなにも血湧き、胸を躍るじゃないけど、はい。やっぱ男の子はね、そういうような部分があってね、はい。初めてなんかな、男としてこう、かっこよく折れるっていう部分があって、はい。なんか、会社の中の係長になるのが夢ですとか、YouTuber になるのが夢ですとかね、うん。こんな珍奇なことしかもう言わなくなった。うん。それしか、そういうふうな夢の方向性しか与えられない大人ばっかりいる環境がもう、ここ数十年固定化してしますから、はい。固定化してしまってるから、はい。まず我々、この熟年や老年がある種の夢を持ってね、うん。下に形として示すと。はい。そうですね。人生、もう100年時代って言われてますから、まだまだ、ねえ、もう半分は超えましたけれども、まだだいぶありますので。そうね、はい。若者の活動範囲を邪魔しない範囲で、えいや、こちらも 邪魔してもいいんじゃないでしょうか。ねうんあんまり邪魔するとじじいどいとけとか言われちゃって。そうですね。はい。わかりました。はい。また2月も非常に楽しみなお話とワーク、期待していますので、いえいえ、もはい。お役に立てればね、はい。もう何よりです。うん、はい。わかりました。今日は貴重なお話いろいろありがとうございました。いえいえ、まあはい。なんか取り留めのない話になったといえいえ。思いますけど、こんはい。な感じでよろしいですか。はい。ぜひ、今日見てらっしゃる方もいろいろとこうヒントになることが、ずきずきこう刺さってきたんじゃないかなと思いますので、はい。またいえいえ、来月もよろしくお願いいたします。いや、とんでもございません。こちらこそ本当はい。によろしくお願いします。お願いいたします。失礼します。失礼します。